こんにちは、バランです。今回はワイヤーとレジンを使って可愛らしいバラのアクセサリーパーツを作ってみたいと思います。難しいワイヤーの処理はいらないので、とても簡単に作れるので、ぜひ見てみてください。今日使うものはクリアのレジン液、タカラネイルレジン着色剤を使います。動画の中ではブルーとバイオレットを使います。着色剤を混ぜるときに使う調色パレット。そして今回の主役は少し太めのワイヤーと少し細めのワイヤー。この2つを組み合わせて作っていきたいと思います。まずこの太いワイヤーに曲線をつけていきたいので、こういったボールペンのような巻きつけられるようなものなら何でも大丈夫なので、こういったものに巻きつけていきます。細いワイヤーにも曲線をつけたいんですけど、これよりももっと細く曲線をつけていきたいと思います。
完成しました。今回この茎のところのワイヤーが結構細いので、このバラとの境目や葉っぱとの境目でパキッと折れないように、少し周りを広めに透明のレジンでコーティングをしました。もうちょっとこのバラや葉っぱのギリギリのところまででコーティングをしたいっていう場合は、このくらいにしてみるのもいいかと思います。青色の他に赤いバラ、ピンクのバラ、黄色のバラ、こんな感じの4色を作ってみました。今回のタイプはこういったワイヤーを複雑な形にこう自分で形作っていく必要が全くないので、とっても簡単なデザインだと思います。少しの曲線を作ってペンチで切って、あとはそれを配置するだけなので手軽にできるかなと思うので、ぜひ参考にしていただけたら嬉しいです。今回も最後まで動画を見ていただきありがとうございました。またぜひ次回の動画も見てみてください。ありがとうございました。